皆さんこんにちは。本日、4.3 後半ガチャが発表されました。まずは、ライデンとヨイミヤキックアップ。そして、新キャラシュブルーズと、ベネット九条で、ライデンやヨイミヤにとってはかなり嬉しめなラインナップですね。武器については、平井と草薙。星4は、清風剣とその他ですね。急増はヨイミヤの星4最適クラス。残波は精錬が進めば星5クラスの火力になりますね。ただ、精錬していないとあんまり使う意味はないかな。という感じでガチャ速報でした。皆さんは引く予定？よかったら教えてね。以上です。ご視聴ありがとうございました。さようなら。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。